今日は超一般的なところで言うと入れ歯、インプラント、ブリッジ、この3つについて、うん、健康保険なんかでもカバーされてるこの治療方法なんですけど、うんうん、もいもいもい、アスクラピアス JC です。よろしくお願いします。お願いします。はい、今日は永遠の課題、インプラントと入れ歯について語っていきたいと思います。あなたが歯を失ったその時、あなたはどの治療を選ぶのでしょうか。今日はそういったところに触れていきたいと思います。はい、そしてそのメリット、デメリット、そこについて話していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、というわけでいろいろな治療方法があるんですけど、だいたい何個ぐらい、5個ぐらいですね。あ、じゃあ5個説明してください。5個説明させていただいてよろしいですか。はい、もし歯を失った場合に5個あるんですけど、まず1つ目、インプラント治療ですね。うんうん、はい、インプラント治療についてはね、あの前回、前々回かな、あの説明してる動画があるので、ぜひ概要欄のリンク貼ってるので見てください。続いて入れ歯ですね。あとブリッジで、残り2つがちょっと特殊なんですけど、聞いたことがないかもしれないんですけど、まず歯を移植するっていう処置です。歯がなくなったところに、例えば大抵ね、もう親知らずだったんですけど、持ってくるとかね、別の場所からそこなくなったところに補ってあげるっていうのが移植処置。はい、はい、で5個目が矯正処置なんですけど、例えばなくなったところがありますよね、そしたら隣の歯をぐーっと持ってきてという方法があります。なので計5個していただければ、もうほとんど壊れてるんじゃないかなと思います。ね、矯正治療の時とかね、歯をきれいに並べるために抜きましょうなんていうのがあるんで、うん、ね、それ抜いたスペースを矯正治療のスペースに付けられたら、ね、ですよね、最高ですよね。はい、まあ、それはすごくもう本当に限られたシチュエーションなので、うん、今日は超一般的なところで言うと入れ歯、インプラント、ブリッジ、この3つについて説明していきたいと思います。はい、はいはい、じゃあそういうわけでじゃあまずはブリッジ、健康保険なんかでもカバーされてるこの治療方法なんですけど、うん、これすごくいい治療方法なんです。このメリット、デメリットからリンリンに言ってもらいたいと思います。はい、まずブリッジのメリットとしては、はい、噛めます。噛めるな。直した時にその後取り外したりとか、そういったことがない、固定式のものになるので、はい、まあ、そういったことまでやっぱ噛めるっていうことと、固定式になるので、まあ、快適、特に違和感もなく過ごしていただけるっていうのがメリットになります。はい、デメリットとしては、両隣の歯をかぶせ物にして真ん中にダミーの歯がくるということは、両隣の歯を大きく削ります。あ、削っちゃうのか。例えばじゃあ歯を1本なくなっちゃったけど、両隣が健康な歯の場合は削ります。削っちゃう。歯ってでも削ったところって戻ってきたりは、再生はしないです。なるほどなるほど。というわけで、そういったデメリットはあるかなっていうところですかね。あと他にデメリットとかってあるんですか。あとはやっぱりどうしても、うん、まあ、歯が1本分なくなってるところを2本で支えて、はい、3本分の歯を2本で支えてるところなんで、やっぱりどうしても残ってる歯に負担はかかってしまうかな。力の負担ね。なるほど。でもご自身の歯と比べると、噛めるとは言ってもじゃあ 100% かっていうとそうでもないよな。だいたい 70% ぐらい。 70% ね。でもまあ 20%、30% だったらそんなに気にならないかなっていうところがブリッジのいいところですね。いいところですね。はい、しかも健康保険でカバーされてる場合が多い。多いということですね。ここすごいメリットだと思いますよ。そういうわけで、じゃあ2番目の方法としては、入れ歯って方法があると思うんですけど、はい、入れ歯は、まあ、別名義歯とか言われたりするんですけど、はい、入れ歯のまずメリットが何かというと、入れ歯治療は早い。早いっていうのも結構大きなメリットです。例えばじゃあ型取りしたら次の日も入れ歯が完成しますよって言って、2回の通院で終わる治療法もあります。すごい早いというメリットで、あとはもう一つ、健康保険でカバーされてるので比較的コストを抑えて安くできる治療っていうのもメリットの一つですね。ただ一方でデメリットとしては、まず噛めないんですよ。今ね、ドクターリンが解説したようにブリッジは 70% 噛めるっていう話があったと思うんですけど、入れ歯はどれぐらいかというと 10% ぐらい。いい入れ歯をね、頑張って作っても 20% から 30% ぐらいって言われてるので、あんまり噛めないです、他の治療と比べるとね。あとデメリットとしては、あと違和感が強かったり発音がしづらくなったりするっていうデメリットもあります。そうだね、今いろんな部分があるからね。入れ歯の構成要素っていうことで今度お話ししようかなと思うんですけど、はい、ブリッジとかだったら歯がないところに対して歯だけ入れればいいんだけど、入れ歯の場合だとお肉の部分も作んなきゃいけなくて、さらにそれが動かないようにってことで、こうバネの部分もなきゃいけないっていうことでね、すごくこう違和感とか発音障害とかっていうのが出やすいのが特徴かなっていうふうに思います。そういったところかなと思いますね。インプラント治療についてはどういう治療かっていうのは概要欄に書いてあるんですけど、そのインプラントなんですけども、超メリットばっかなんですよ。超噛めます。骨に直接ついてるんで、ご自身の歯の倍ぐらい噛めるって言われてるんですね。すごくないですか。100、はい、そして固定式だからね、もう本当全然快適ですよ、本当にね。歯ブラシすればもう全然問題ないです。全く動かないんでね、違和感ないですよ。だって
入れ歯の場合だったらもう、あ、ちょっと動いちゃったとかね、食事の後に、あ、私ちょっとトイレでお風呂しなきゃとかって、そういうのもあるかもしれないですけど、インプラントはない！ないです。超快適なんです。そして発音に関してもご自身の歯とほぼね、模倣した形で続けていますので、発音に関しても問題ないですし、入れ歯の時のように、例えば、人工のお肉があったり、ね、バネがあったり、クラスプっていうんですけど、そういったものもないですし、非常に見た目もいいってことで、噛めるし、見た目もいいし、発音もいいしって、第二の永久歯っていうことがあるぐらい、すごくいい治療方法なんです。ただ、メリットだけじゃなくて、デメリットも考えなきゃいけないです。デメリットとしては、やはり、外科手術と伴いますのでね、みんなできるわけじゃないんですよ。もう、タバコ吸いのしすぎの人は、断りすることが多いですね。あと、糖尿病だって、ヘモグロビン A1C の値とかって、ちょっと考えなきゃいけないです。じゃあ、コントロールどれぐらいするのか、考えなきゃいけないと思いますし、やっぱ放射線治療しまくってる人とか、骨粗しょう症の治療しにしてるととか、いろいろあると思うんですけど、そういうところとかっていうのは、ちゃんと考えなきゃいけないと思います。そして、デメリット。わかりますね。例えばブリッジだったらじゃあカット取りしてじゃあ1週間後にできますか、いい講師さんなんで2週間後ですとあるかもしれないですけど、インプラントくっつくまでちょっと時間かかりますんでね、歯切ったら治るのに4週かかりますし、骨ができるのには12週かかりますので、なかなか期間がかかってくるかなっていうところで、ブリッジやあるいは入れ歯と比べると治療期間がかかってくるかなっていうのが一つデメリットのところに入ってくるかなと思います。はい、というわけでですね、今日はですね、いろいろな治療方法がある、歯がなくなっちゃったーって時にね、いろいろな方法があると思うんですけど、ブリッジ、はい、入れ歯、はい、そしてインプラントということで、今日説明してたんですけど、皆様に最適な治療方法が見つかったんじゃないでしょうか。そうですね、はい、はい、見つからない時はぜひ私たちでもいいんですけど、かかりつけの先生にね、相談してみてください、うん、それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。